ぶり。本当に。休むと喜
熱い。サーキュレーターが壊れちゃってさ、台所で使ってたのにさ、先日捨てました。で壊れちゃうの。何かそういうものが壊れると良い兆しだっていうふうに聞くので、そう思って生きよう。はい、これはちょっと冷まして冷蔵庫にしまうんだけど、間に合うかな。はい、暑いですね。ずんずくやらないと、ずんずくやらないと。
皆さんは測りましょう。暑いね。線が抜けてる。線が抜けてる。よいしょ。なんだかな。はいよ。首からぶら下げるやつ充電してなかった。ピーラーがないって買ってない。ピーラーが壊れたってずいぶん前に動画で言ったけど、あれ以来買ってないですね。頑張れ。よいしょ。だってもこれでもいたよね。芋かなんか向いたよね。長芋かな。あれ向きが違う？そうか。いいんじゃない。今度なんかインスタが皮むき買おう。そう思って早何ヶ月。ちょっと汚いから隅につけるかい。みんなは気をつけること。よいしょ。大丈夫。焼くか。暑いよね。